毎度ショーズです。あ、映ってますか。映ってます。はい。コンセプトっていうよりもあまりそういうの得意じゃないからあれなんですけどね。まあなんだろう、ここまで17年目かな今年で。まあ最初に作ったのがチビビこれですね。これ本当の最初。これは自分のために最初に作ったやつだから。で昔はこの袋も商品につけてたんだけどなくなっちゃったっていうね。これは確かダイソーで200円かな。まあこれがこれですね。CBB 僕が作ってだからもう本当にだから17年前のやつかなこれ。あ、ちょっと待ってください。じゃあ僕がちょっと今私が何者かがもう説明されてないんで、そうその辺とかも含めてちょっとじゃあ僕からいいですか。はい、なんか説明していいですか。はい。まず今回この動画を高久社長とやるっていうことになった経緯なんですけども、A4 サイズの焚き火台のショーズ A4 くんビヨンド。A4 ウィング。A4 ウィングビヨンド。これをですね、皆さんに紹介したいというところなんですが、僕ショーズのめちゃくちゃファンなんですよ。ショーズ界ではちょっと有名かもしれないですけど、チタン大魔王こと松尾ですというところです。はい。いつもありがとうございます。で、そのショーズの焚き火台をその一番最新のものを紹介するにあたって、なぜショーズの焚き火台ってこの形なのあの形なのみたいなところで皆さんこれを見てらっしゃる方はおそらくご存知かと思うんですけど、この B6 君っていう焚き火台が一躍、一世を風靡したと言っても過言ではないと思うんですけども、この焚き火台の大きいバージョンがその A4 のウィングの、そうですね。構造は一緒。最初の構造はこの構造ね。ただこれにもまたルーツがあって、もっと根本からショーズの焚き火台を皆さんに知っていただきたいとなぜこの形なのかというところからの、このちびびくんっていう元祖のショーズの焚き火台の話になってくるというところですね。まあそうですね。そうで、これをちょっとショーさんの方に説明していただきたいというところです。これは本当のプロトタイプだから、はい、もう最初の最初なんですよね。いろいろ作りが違うというか、ここにロゴが、こんなとこにロゴが入ってたりね。これだから僕が欲しいやつですね。ざっくり最初はこれなんですよ。最初はこれ多分一番分かりやすく言うとちょっとガチャガチャ出しちゃうんですけど、これもともとはこれ地べたじゃないですか。地べたで焚き火してたのが、その地べたが焦げちゃうからちょっと浮かせたいな、浮かせましょうっていうご時世になってきてますよね。最近はもう特にそうですけど、そうですね。僕はやっぱり公園とかに行くと芝生が四角く焦げてたり、だから多分四角く焦げてるからおそらく焚き火台らしきものは使ってるんであろう焼け方なんですよ。だけど意味ないじゃんこれじゃあ。綺麗に焦げちゃってるわけですね、その形に。だからじゃあちょっと浮かせりゃいいだろうって。で浮かせて最初に作ったのがこれですね。この形なんですね。ここまでかな最初作った。でこの上でわかりますよ。焚き火して、ここにだからこういうねこういう枝とかを入れて焚き火をしていくと、そうですね。これ薪とかを入れて焚き火をすると。これがまず一番最初の状態ですね。形です。ただこれでもまたさらにね使ってるうちに問題が起きてくるんですよ。これ風が吹いたら飛んじゃうとか、あと炭が立ち消えしちゃうとか、いろいろなことが起きて、あとで次に考えたのはあれなんですけど、その前にこの下から空気がちゃんと上に上がるように板を入れたんですね。その途中で。これはまたこの板を入れてこうすることで両サイドから来た空気がすごいなこれ。
とこうカチッとはまるのが本当なんです。うんが上がるようにして、だけど消えちゃうからじゃあどうするっていう話になって次に出てきたのが、じゃあ囲おうと。はい。囲うとそのいいんじゃない、囲ったらいいんじゃないかって作ったのがこれですね。この側板で風をっていうか、まあ煙突効果って言ったらいいの一番いいなるほどかね。煙突効果を起こしてまあやろうと思ったんですね。でこういう形になるんです。で普通の人はこうするんですよ。ああ、いやこれ確かにね、普通の人間はねこうするんだけど、確かに俺はなんか顎だからなんか面白くないなこれって言って、で共同的にも多分この方が強いだろうってなって、これはちょっと天才の発想ですよね。いやなんかこのよくわかんないですよね。斜めに行くこれそうすると強度も増して強度も増すよ。はいはいはいだからはい。これ正直僕が上に乗っても壊れないんで、この感じで。だから耐荷重60キロっていうわけのわかんないあれなんですよ。でまあ囲うんですけど、うん、囲うと今度この上に例えば、まあこれね五徳あるじゃないですか。はいはいはい。五徳つけちゃうじゃないですか。つけちゃうとこれでも風には守られるからもう燃えまくりますよね。燃えまくるんだけど、もうこれで完璧な焚き火台かと思いきや薪が入れられないんですよ。はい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 。あとそのダッチオーブンとか乗せますからね。そうするとどうにもなんないから、そこで考えたのが扉です。扉です。これですよ。扉がこれ皆さん分かりますか？どんどんこの今ルーツが紐解いていってる状態ですよ。この扉をつけたわけです。このほらこの B6 君のこの感じとほらだんだん近づいてきましたねこれね。本当にそういやこれですよ。だからそれで扉がついてるんですね。そうするとまあ上にダッチオーブン乗せてても燃えるし薪も入れる。はいね。もうこの時点でも完璧なんですよね。だからいやよくわかんないけど、ただ普通の人はこうね長板っていうのを使うんですよ。こうやってなるやつ。だけど顎だから長板嫌いなんですよ。なんかねよそから出してる部品を使いたくなくて、なんかこう動かして開ける方法ないかって考えたらこの突起で今の形とちょっと全然ねもっとなんか原始的というか、ただ斜めにカットしたらこれがこれを考えた特許技術のやつですね。あ、そうです。これがねちょっと取れちゃった。これもこれですね。だからこれと同じやつね。あ、そうです。もう全部この形でこういうこのそうなんです。これですね。はい。結構知らない人いるんですけど、実は特許があったりするんですね。まあこれがまあ完成形というか完成形。ただこれで燃やすと今度このね受け皿っていうか灰受け非合子が歪むんで、どうしても歪むんでガンガン焚き火する人のために作ったのがこのハイパーローストですね。これも超頑丈。まあこれをまあ中に入れるんですけど、今こう入れるんですけど、ただこれ最初に入れないで入んないそうですね。でこれを入れることによって歪みが軽減されて、こいつが歪むんで、こっちはステンレスの箱だけどこれは鉄の板なんで、もし交換するならこっちみたいな、まあ消耗品として考えてくださいって言ってんだけど、これも安いんですよね、ハイパーロストもね。そうですね。最初いくら何百円だったんだけど、最近材料上がってちょっと高くなってますけど、まあでも曲がったら交換できると。ステンレスのこれもう17年経ってるからちょっときつめだよ。すごいですね。17年前の焚き火台。そうですね。はい。まあこれが今の完成形ですね。完成形ってやつですね。はい。でさらにあれですよね。はい。二次燃焼したいみたいな。ああ、そうか、それがあったね。そう、声があった時には二次燃焼。それは多分この当時はなかったな。これでも今のやつつけれるんですか？つけようと思ったら。一応ちょっと待ってね。あるのはありますよ。パーツはある。こっち。そうなんですよ。この焚き火台二次燃焼ストーブにもなるっていうね。作った本人も忘れてるっていうようなパーツがあるんですけど。はい。これはもう一番古いから一番パーツが多いっていう噂ですよね。そうですね。そう。
どんどんねパーツが増えてはいるんですけど、ちゃんとこれ全部収まるように作られている。それもあれですか、ダイソーのケースなんですか、見事まあ、に。これもだから当時このケースがあれです、ぴったりっすね。ついてたんですけあど、ダイソーがなくなっちゃった。ダイソーがもう売らなくなっちゃったから、あ、なるほど。多分これがその後に、これが多分量産型っていうか商品になった最初のやつかな。多分なるほど。あ、そっか。こっちがプロトタイプで、こっちがもう本当のプロトタイプ。おいやでもここにあれがないな、なんだっけ、鉄板ですか？鉄板グリルプレートがない。私も持ってるんですよ。入ってない。いやいやいや。いやこれにも入ってないな。そう、大丈夫です。ショーズフリークの松尾が松尾さん持ってる。そうそう。これもねまたね付録でチロルチョコのケースなんですけど、これがまた結構収まり良くて、ああ本当。こういうやつです。ちょっとギチギチではあるんですけど、あと本当はねこれ井桁ごとくってのあるんだよ。あね、これもあんだけどあんまり売れないからもう作ってないんだよ。だってごとくあんのいらないよね多分。まあ確かにで焼肉をしたい時はこのプレートがあると。そうこれがはこうでしたっけ？ごとくはついたまんまつけられるっていう。っていうですよね、うんこれで焼肉もできますというところで、そうです。であとはそうそうそう。さすがだな松尾さん。もちろんですよ。これどうやっちゃったんだっで、会社売っちゃったこれですね。これがその二次燃焼のけ？ああはいはいはい。これやつですね。これはもう名前も忘れちゃったよこれ。二次燃焼プレートじゃないですか。じゃなくてねマジックプレート。あ、マジックプレート。で当時ね二次燃焼する焚き火台なんて多分世になかったから。なるほど。これちっちゃいやつね。うん。だけど、面白そうだから作ったんだけど、まあいいや。これはちょっと、これは後でね。まあこれこれまだちょっとあれですよね。つけるのがまだちょっとあれですよね。そうだね、これ古いから合うとは思うけど、まあ、ざっくりでいいんじゃないですか。とりあえず。ざっくりこれがね両サイドにこうはまるんですよ。こうはまって、ちゃんとはまってないけど、まあ本来はちょっともう少しちゃんとはまるように。っていうかこれあれです。一回全部外さないとダメだね。やるとしたら。やるとしたら、ちゃんとやるとしたら、前のこれを外さない。そう全部外してこれをそうはめてっていう。つけてガチャンってやるんだそうですけど、でこれが両サイドにこうつくわけですね。こういう感じで、まあ両サイドにこうついて、こうガッとここの脇の穴から空気を吸って、新鮮な空気を吸ってここから炎がう出るっていうね。出るっていうね。それでこっから炎が出る。っていう、マジックプレートって二次燃焼するプレートもそうですね。まあなんか実はあるんですよ。こんなイメージでやりますと。なんでまあこの焚き火台自体がもう元祖でありつつも割ともうこれでそうまあもうこれ以上やることないかなっていう完結しちゃってるというかのがこれですね。ですよね。うんだからこれが唯一の欠点というかそういうのってありますか？重さですね。重さ。これだけパーツがいっぱいあるから重いのと、やっぱ最初に作ったからちょっと板厚が厚いんですよ。はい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 。 1ミリ、一番最初にやつ、これは 1.2 かな。うんで、商品化するときに1ミリにして、うんちょっと軽くして、ままあそれでも1キロ超えちゃうんで、1. 点いくつだったかな、なんかでパーツ入れると多分2キロぐらいになっちゃう。なるほどなるほど。確かにずっしりはするんですよね、このちびーくんに関しては。そうなんです。っていうのが初代のこの、そうですね。まあ、今でももちろん販売はされてますけど、みんな知らないっていうか意外とこの元祖であり実は最強の焚き火台っていうのが、まだ全然売ってると売ってますよ。いう中で、僕個人的なところのこのちびびくんの課題ははいはい。組み立てるのと収納するのが割と素人だと難しくてそうね、それはこれは昔から言われるんだよな。結構練習してようやくいったみたいな感じになると。組み立てるのはね割とできるっていそうですね、組みみんな立てるのは。
ただ収納が分かんなくなっちゃう。収納がねこれがまた難しい、これは特に俺古いからね余計あれだけど、いやこれただ普通にこれ全部外してまあバラして、そしたらこの両サイドのこの板がここに入り、あ出てたはまってなかった。そうこれはこう入るでしょ。もうこれ古いからね、はいでこれがこれもここに入っちゃうんだね、はいはい、この後から出したハイパーロフトルも入る。全部入りますと。もう入るでしょ、はい、そしたらあとはみんなお皿に収めていけばいいだけだからね。これがね簡単そうに見えて結構難しいんですよ。こうでしょ、こう入るでしょ。でこれこう入ってこれがこう入り、まあ二次燃焼のパーツもほんとここに入って、入りますね。でもこうやってよし、ほらできたじゃない。そんな難しくないでしょ。いやこれがね最後のこのほらできたじゃない、今のアクションのところがなかなかいかないんですよ。あれなんかわかんないけどこれ不思議なんですよね。いや多分こっちの扉の突起があるんですよ、これは古いからこれちょっと形が違う、この突起にここはこう合わすと当ててこ押しっちをて、なるほど、平らになる。そうここがねなかなか忘れちゃうんですよ毎回。キキャンプそんなしょっちゅう行くもんでもないですしね。だから毎回ね、まあ鉄板はここにカポッとはまると、で出来上がるっていうのがまあちびびくんというところですね。はい。でそのまあなぜ B ロックになったかったんですか、そうですね、なぜじゃあ B ロックができたかっていうことですよ。それはね話すと長くなるっちゃ長くなる。まあ簡単に言うとこれが重いって言われて、はい、その当時原付2種なのかな、 90cc ぐらいのバイクで、キャンプ旅しながらキャンプしてる人がいて、こんな重たい焚き火台をだと坂登んなるわけのわかんないこと言い出して、で何をって言って作ったのがまあこれですね、 B ロックになりますね。で当時ねその人が使ってたのはマジックフレームってね、イギリスかなんかの、このはがきサイズかな、パカって開く、まあ、今でいうところのブッシュボックスとかあんなようなただの四角い筒みたいなやつを使ってて、でそれがね確かに 600g かな、600g だって言われて、でじゃあ分かったって言ってB ロックを 500g で作った。なるほど。まあそれがまああれですね。へえ、なるほど。でまあただね同じじゃ面白くないし、そうですね確かに。でなんかいい方法ないかなってで考えてたら、こうやって開いて足も開いて、でこうやってやっぱ四角くなるなって言って作ったのがまあ B ロックですね。このちょっと若干横長になったのは何かしら理由あるんですか？そのこっち正方形っぽい。だから単純にあれですよ。B6 サイズの、そっか B6 サイズの封筒というかあれに収まる。だからね、そう袋いつも言うんだけど、袋が先うちは。なるほど。でこの袋に入るこのポーチに入る焚き火台を作ろうか。はい。で開発を始めたのが B6 ですね。結確かに局最終的に名前も B6 くんになっちゃった。B6 サイズだから。そうですね。まあ今回紹介したいのも A4 くんですしね。まあ結局ねそう覚えやすいというか。確かにそうですね。だちびびくんがちょっと全然ちびじゃないだろうないじゃんかって言われたりするんだけど、まあ今度はちゃんと B6 サイズだから B6 くんであって、そうですね。これもなんかあれですよね。割とそのちびびくんよりも組み立てが簡単にもなってますし、取り回しが部員点数も減ってるし、そうですよね。で軽くなり、であと網、これも網もだから網と、あとは熱燗ができる缶グリルと鉄の重たいね、まあステーキ肉なんかちょっと厚めの鉄板の方が美味しいから、まあこっちはもつ系はこれ多分網だっていう、なんかそういうのがあって両方出してるね。そう、これも爆発的に売れてますよね。もう、そうですね。それやってる方皆さん持ってるぐらいのバイクのおさんたちの間で広まっちゃったんだよね。で一人歩きしちゃった感じだね、どっちかというと B ロックは。まあこれはチタンだからあれだけど、そのステンレス板は一人歩きしちゃって、
でなんか漫画とかにもそうですね、ねアニメのねでゆるキャンとかね、言っていいのか悪いのか、まあいいか別に。まああれでまたさらに売れちゃったってのもありますね。そうですねキャンプやらない人も買ったりしてんじゃなかったかな。ああ、まあファンとかも飾ってる人とかもいるかもしれないし、そうですね、まあ、私はもういっぱい飾ってますけどね。あはい、まあこれが割とそのショーズのなんだろうなアイコンというか、ショーズの焚き火台といえばこの形なのかなっていうのの一番こう元になってるのかなっていう印象ですよね。ね、側板と足がこう同じなんていうかリベット一本で両方とも同じように開くっていう、この形を作ったのはまあうちだね。そうですね、最近多いですよね。でもねこの形っぽいやつがもう、この足はね特許取んなかったね。お金なくて取れなかった。めちゃめちゃお金あればね最近これも取りたかったんだけど、いやーこれやってるなーっていうメーカーの、まあ、大手とかも含めてですけど結構しょうがないよね。これはやってるけど、便利だしね。まあでもオリジネーターのショーズがまあこれが最初だなっていうのはもうすでに認知度はかなりあるとは思うんで、ね、そんなショーズ側がパクリだということにはならないと思いますけど、この底板だけ出してるのね。あ、そうですね、この側のない底板だけ、あれこれうちの底板だけ、そう底板だけ出して別の焚き火台を上に乗せるみたいな。で見た目が B ロックっていうね、まあ、これもすごくよくできた焚き火台で、まあ扉もさっきと同じ機構ですけど、このまあロストルがこう浮いてるっていうのがね、そう真下からね空気をねそのまま結構ねそうロストルをね下に置いちゃう人がいるんだよね。これ下に置いちゃう人めちゃくちゃ多いですね。なんかレビューしてる人とかでも結構この下側の方にこうやって置いちゃって、まあ、燃えなくはないんですけど、これもう間違ってるって多分そう普通に考えると灰がこっちから落っこっちゃうとか、そうこれめっちゃ気になるんですよね。まあこれでもその一般常識的にはみんなやっぱり底板に置くもんね。そうですね。うちのはあえて浮かしてるけど、これはまあ浮かすことにより空気がまた入ってで灰が下に溜まるっていうこうねあんまりこう散らからないっていうかね。いやー素晴らしい焚き火台ですねこのね。まあ最近ではねこれの2倍ぐらいの長さの B6 デュオとかもちょっと、まあ、焼き鳥やった後の焼き鳥今しがたい汚れてますけども、こういうものがあったりとかこれはこれでまた便利でね、焼き鳥もできる、こっち側で何かしてこっち側で焚き火してとか、まあアルスト2つ置いて2バーナーのなんかこうおままごとセットみたいなことができたりとか、いろんなこと考えいるよね、ろんなことがまあできますけど、結構これも YouTube とかでもいろいろ紹介されてたりとかして、そうですねっていう、まあ、ショーズのなんとなくのこの形っていうのは皆さんこれまでの説明でご認識いただいたかと思いますけれども、であれですよね、だから今回、新しく出たこのウィング A4 ウィングね、ちょっと僕のやつ持ってきましょうか。なんなら、これ火入れちゃってるからね。そうですね、火あれ熱って触れないもんね。持ってきたんじゃん。持ってきてますよ、それはもちろんですよ。よかった。まあこれちょっと翔さんこれ組み立てていただきつつ、あとこのオプションパーツも、まあこれは多分知ってる人はね知ってると思うんですけど、これの前にね、B5 サイズの B5 ウィングっていうのがあるんですよ、本当はね。本当はそれなんだね。あ、もうガラスなんだね、後ろ。そうです、私はもう今ガラスにしちゃってもうガラスにしちゃったね。ガラス丈夫だからね。これ薪ストーブに使ってる同じ結晶化ガラス。よいしょと。まあこれが A4 ですね。で、まあ扉は、さっきと同じように浮かせて、ロストルを入れますと。なぜウィングなのかという話ですね。まあこの B6 君も含めてのこのかまど型のこのサイズのこれはフルサイズの薪が投入しづらいとか薪を切ってみたいな課題はこうささやかれていたとそうなんですね。いうところで、この天才高久社長が天才ではないけど、天才のこの30センチに切ったこのあれがもう入んないじゃないですか、これだと。そうですね。
ね、まあだからもっと大きい B5 サイズだともっと入るわけで、うん、だからもう横を開けちゃったんですね、そこ開けて、まあ、ここにこうカチャッとこうはめるみたいな感じですね。なんで一応まあウイングと呼ばれてるんですね、これね。まあこれだったらもう別にこもうれ長くていいじゃん。まあまあ長い巻き全が、然入るぞっていう。まあ、50センチとか全然入りますよね。全然入りますって言って。そう、まあウイング。これがウイングっていうやつです。そうです。だからこれになる前に B5 ウイングっていうのがあったんですよ。あったってことですね。まあただそうですそうね。そのまあ B5 ウイングは、うんビーパルのね2021年かな。うんうん。焚き火台オブザイヤーをもらってる焚き火台なんですけど、まあそれの一回り大きいのが A4 のこれもそのファンからのリクエストにお答えしてみたいな。まあそういう感じですよね。でただね、ただでかくするだけじゃ面白くないなっていうのがあって、まあいろいろちょっとあちこちにまあまずこのガラス、はい。このガラスのこちら見せますか。はい。側板を、まあ、オプションで出したっていうのと、であとは引き出しが今引き出しはまだ発売はされてないですよね。引き出しは。発売されたよこれ。あ、発売されたんですか。全然ちょっと待って全然知らんかった。じゃあもう買いますね。今ちょっと灰が。はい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 。これはまあ廃油系になりますね。まあこれどっちからでもいいんだけど、まあ、これこう入ってよっと今ちょっとぼーっとしてるから今あれしてたから使ってたから、これはまあ簡単に言うとこの燃やした灰がここに溜まるっていうことですね。だから捨てやすいっていう、ここで捨てやすいっていうのと、あとはアルミホイルとかをかぶせて下に、まあ、冷凍物とか、まあ、もろもろでなんていうのかな、オーブン的な使い方。オーブン的な、まあまあそうね、そういう使い方。ピザトースト的なことができたりとか。ちょっと硬いこれ俺のって多分これ、プロトタイプ。プロトタイプだからきついんだね。今のこんなきつくないもん。ああ。はい。で、はい。どうします？で、これはなんか他にも特徴ありますか。例えばこの穴とかここの穴とか。まあ一応ここはね二次燃焼するようにはなってます。はいはいはい。だからさっきのちびびくんの、側面のプレートと同じような役割がもうここにもついてるついてるというところですよね。だからもうちびびくんいわゆる一番最新バージョンの、まあ、ちびびくんというか、ちびびくんに備わってたものがもう全部備わってるプラス、まあ、ビヨンドっていうぐらいなんで、さらにこう上の、機能が盛りだくさん、これから何か備わっていくみたいな噂も聞いたり聞かなかったりみたいな。このガラス板もこれもオプションなんですよね。なんでこういうオプションパーツがあって、さっきの、お皿だったりとか、あとはどんな展開が。じゃあ特別に持ってきちゃいます。おっとテスト中ではあるけど、さあこれはマジでどうなるんだ。カングリルですかね。おっと、カングリルはもともとあるでしょ。カングリルじゃねえよってあ、でもそれも紹介してみましょうか。カングリル最近もこぞってね、いろんなメーカーがこれまたね真似しだし始めてるんですけど、メッシュカングリルっていう、焼き物しながら熱燗とか、まあコーヒーとかを温める用のあれないっすよね。あるか。あ、これね。そう、これにこのお湯とかを張ってですね、ここにこう入れたりとか、ワンチャン串カツとかできそうですよね、これ。油張れば、やればできるんじゃないですか。そうですよね。こういうまあなんていうか概念というか、こんな感じで、焼き物しながらあったかい飲み物とかを温めることができるっていう。これも結構やられてますよね、他の会社に。まあ今流行ってますね。いやー、今更って感じですけどね。なんかそうでもショーズが一番最初なんで、皆さんそこは。いや多分江戸時代に最初にあったんじゃないの。まあ確かにね、まあ遡ればね、それを言い出したらなんだっけ、何でもありになっちゃいますけど。よし、じゃあ行きますか。じゃあまあこれはちょっとあれですけど、こっちに置いておいてと。これまだテスト中ですけど、はい。こっちをこう開けるじゃないですか。はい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 。おっと、これはなんか怪しいぞ。怪しくなってきたぞ。
それがこうはまるじゃないですか。うんうんうんそれで、まあ、うんこれもプロトなんだけど、うんうんまあなんかはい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 冬の間に、うん火入れしてあれしてるんですけど、なんか見たことあるような形になってきましたね。見たこと見たことある形になってきましたね。これよしこのよいしはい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 ょよいしょはいはい。じゃあまあこっちもちょっと一回開けますよ。はい。でこれがすごいな。天板がつきます。うんねうんでこの天板をここの突起、今までこのねここに突起がねはいはい。なかったですね。入った入ってるね。はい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 。もうこれでこのはいあロックレバーでこの本体にあはいよっと爪を入れて、そうするとまあ多分見た目にもう多分分かっちゃうよねこれ。これわかりますね。これ何ですかって言ったらもうなんでもうそうなるでしょ。いやそうなりますね。これも完全にやってますね。で本当はね多分もうね10年ぐらい前に A4 で1回薪ストーブかあと B5 でもやったかな。うんだけどやっぱりどうしても風害が出てくるんだよね。うんこれはこう突起があって天板ロックできるけど、で既存の製品にこれをつけようとするともともとそのどうやってロックしようかって話になって、ああじゃあそれのつもりでは作られてないから無理やりパーツを作ったとしてもでうまくはまらないみたいな。一応ねできたんだけどすごい不格好になっちゃう。ああなるほど。なんかこういうスマートさがないんだよね。こういうロックできる。なんかこっちの方からグーってこうガシャンみたいな。はいはいはい。ダメだろこれって。ということはもうあらかじめこれをするつもりのもうもうそのパーツになってるって。本体から作り込んじゃうから。なるほど。もう最初からもうあ最初かこういう風にらそうねこれやるつもりやったってことですね。なるほど。だからこのね倒れないようにペグダウンもできるようはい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 に足にはい穴が開いてた。はい。でまあ煙突どうしてかつける？そうねこれもねこれも煙突まあつけるならつけるけど。まあつけましょうよ。つけるせっかくなんで。煙突つけて初めてこのそうもう皆さんお察しの通りのね。えじゃあつけます。よいしょ。うちの煙突はこれもねちょっと特殊でそうこのね的漁師家風のねね、これがまあいろいろ諸説あるんだけど、いやこれがいいっていう人と、あとこれは難しくて組み立てられないっていう人となんかいろいろそういうのは諸説って言わないのか。いや諸説ありますよ。諸説個人的にはそんなに難しいとは思ってないんだけどね。だからやっぱり慣れるまでね確かに難しいよ、ね、だってほらもう踏めちゃったじゃんこれ。そう収納できるっていうところがねやっぱりこう売りなんでね、これがでまあこれがこう、はいねこれですよこの煙突シュッとちょっとねこれでまああとはこの煙突なんだっけ幽霊止め、まあどっか任意でこう斜めにするとこう引っかかるからこれでこう対角に引くっていうのがねあれなんですよね。でペグダウンしてそうまあ倒れないようこうなるにっていう。ここれは対角マジでこうであれだな。一瞬あれですか斜めにこうやってこうちょっとだけこうずらしてみたんですか。ここまでウエストが映る。一瞬だけ斜めにこう一瞬だけ一瞬斜めにこうそうですね。こんな感じのこうやるとここに高さです揺れ止めがついてます。ついてますね。こういう感じねそうでペグダウンすするとね。いう感じですね。はいはい。はいはいはい。まあ一応こんな。まあこれがまあ最終ゴールとゴいうールだろか。なるほど。これだからあれですね。でも薪ストまあ皆さん薪ストーブみたいだなというふうにもう。うん。う薄々感じられたと思うんですけど、ただまあ薪ストーブっていうことではないんですよね。多分ね、まああくまで焚き火台ののまあ延長というかクッキングストーブみたいなここで煮炊きできるしだからこうそう薪ストーブみたいに使うものではないっていうところはまあまああらかじめ言っとかないと。まあ多分使っちゃうんだろうけどな、ですよねみんなな、ねっていうのはありまたすけど。だまあ割とその薪ストーブよりは密閉度は低いじゃないですか。この扉があったりとか、うんあとここのこれもね可動式なんでまあ
煙がちょっと出る可能性っていうのもあったりするんで、ちょっとちっちゃいテントで使うとちょっと危ないかなっていうのは、そのあれですよね。だから外で自己責任的なことになっちゃいますけど、外で使ってもらわないとちょっと。と何かあってもね。そうこれあとさっきのね、廃油系も入るんで。そうですね。だからもうこれがあれですか、月1ぐらいでパーツが増えていく感じですね。お皿がさっき発売されました。でこのガラスも発売されたじゃないですか。だからそう本当はね、この本体8月って言ってたんだけど、はいはいはい。もう7月にしたらって言われて、お今ちょっと頑張ってるとなころですね。るほど。それであとね、これ穴がロストルに穴が開いてるじゃないですか。はい。でこれだと空気ね吸いすぎて燃えすぎる可能性があるんで、穴なしのロストルも鉄の穴なしロストル。穴なしのハードタイプのロストルが出ます一緒に。おおなるほど。まあだからそれだったらいいよね。確かに。何アルミホイルなしでさオーブンオーブン使いますよね。使えちゃうよね。いやわかんないけどね。これは楽しみですね。最終的に薪ストーブ風にしとかないと。薪ストーブって言っちゃうとあれだからね。そうっすね。クッキングストーブ、簡易的なね薪ストーブ。まあでも楽しそうですねこれ。まあこれ1台持ってけば、まあ、夏も冬も楽しいよっていう。そうですね。これちなみに煙突はあれですか、専用なんですか、それも今まで出てたものも使えちゃうという。全部その気になれば3メーターのうちのこのタイプの煙突ならみんなつきますけど、同じ気候っていう。まあただね危ないじゃない、倒れちゃうじゃない。まあ、外で使うんだったらこれが1メーター200、1200、まあ行って1500ぐらいまでがいいとこかなっていう。いやこういうのやり始めるとまたあれですよね、 B6 サイズのやつも作ってくれとかいろんな声がまたねやめて出てきそうですよね。それできるんだったらこっちもできるし。B5 でもだから天板がね上手につけられないんだよね。これは天板をつけるためにもう側自体を新たに作んないとダメですよね。そうだからそうね。そうショーズの製品ってB6 君とかは割と大量生産みたいなこのロットができているけれども、こういうものはあれですよね、もう職員の方が割とこう、手で一個一個曲げてるからね。曲げてるってことですよね。だからまあ量産っていうところで言うと結構限界があるみたいなところですよね。まあ本当にだからね、これで1万台も出るんだったら作っちゃうからね、金型を。まあそうですね。金型高いんだよね。金型を起こすともうそれだけでね1000万とか普通に飛んじゃうから。結構ショーズを知ってる方が想像してるショーズの実態って多分他のキャンプブランドと同じようなロットがあって大量生産してるんでしょどうせみたいな感じに思ってると思うんですよ。そんなことはない。ショーズこれ違うんですよね。職人さんがこう一個一個この手で曲げて。B6 君は別よ。B6 君はもうどうしようもなくて金型を起こした。あれも間に合わないね、数万台っていうレベルで海外からですよね。来るでしょう。いやなんかね本当にね、もうこのいろんなところ例えばこの煙突の部分もそうなんですけど、これ皆さん薪ストーブとか結構いろいろこう検討されてる方で薪ストーブ見たりすると思うんですけど、煙突大体この辺についてません？この辺とか。そうですね。でショーズのやつこうしょわせてるんですよね。これがまたすごいと思って、上から雪とかが落ちた時に直接この中に落ちないっていう、こっちへ流れてきますね。これもね言われないとわからないんですけど、他と全然違うんですよ、気候が。こういうところがねなんかこう芸が細かいというか、もっと翔さんアピールしてくださいよ、そこはぐらいの。実際にね、雪中とかやってる人じゃないとそこが分かんない。まあそうですね。でも本当雪が直接だから温度が下がったりとかもしないし、天気のいい時ばっかりじゃないから。そうですね。なんでまあ吹雪いたらね、こういうね説明とかがないのに実はこういうとこすごいですみたいなところがショーズ繊維多いんで、なんでまあそういう意味も込めて今回こういう動画撮ってるっていうのもねありますよね。それはあるかな。それはそうですよね。そうか。なんでね、説明ベタなだからね、俺ダメなんですよ。なんでこの形なのみたいなところが説明されてなかったんで、まあこういう企画させていただきましたけど、そんなとこなんでしょうかね。そんなとこですかね。はい。あと何かあったかな。まあいっぱいショーズ面白いですね。こういう例えばこのこれ蚊取り線香のやつですけど、これもこれ3000円ぐらいでしたっけ？めっちゃ安いんですよね。
そうかな。これもね知らない人多いよね。職員の方が手でこうギュッとこう曲げて一個一個丁寧に作ってる割にめちゃくちゃ安いので、蚊取り系のこういうケースってあんまりないんですよね。なんで結構イベントとかで出してるとバカ売れだったりとかっていうので、これはいいのは、これいいっすよ。松尾さん知ってた？これ知ってますよ。知ってますよ。これ全部知ってますよ。僕も全部知ってるんですよ。立つだけじゃないよ。そう、これまず立ちました。で、あとは普通にこうやるとね、ちょっと待ってね。これはこっち。これでまずかけれますと。で、あとはこっちこうして、でこの椅子のね、ここね。これちょっとやってください。ここね。そう、この椅子のここにこうやってかけて距離を置いて、まあ熱も持たないし。ここがほら空間が見えないんじゃない？これが椅子翔さん持っていてください。絶対ストーブ。カメラの前にこれをこうやってじゃこうやってね、こうやってそうこれをね、そうこれをちょっとこれ映ってんのこれ。じゃあそっちからじゃあ僕見ましょうか。ちょっと待ってくださいね。映ってる。そう。これ椅子のこの背もたれのところにかけて、ここ距離保つんで、椅子も焦げないですし、この蚊取りのこの煙がこういい感じにこうまとうんで、蚊が寄ってきませんっていうやつですね。多分ね。そう。寄ってこないかどうか。これ強い蚊もいるかもしれない。それはもうそうですね。とかね、そういうなんかこう面白い商品が本当に多いです。なんでね、最近 UL もちょっとね、昔撮った記念塚じゃないけど、ウルトラライト系もちょっといろいろ開発してるんですよね。ね、昔もやったんだけど、小通さんは焚き火屋さんでしょって言われて、相手にされなかったね。UL 業界の方々。いやなめんなよっていうところでね、いっぱい作ってほしいところですけれども、まあ毎月この A4 のパーツも出つつ、そうですね、7月には多分このストーブのね、風キットも出ると思います。ので皆さん買ってくださいと。本当大変なんですから。もうそう本当に開発費ばっかりかけて手作業でやってるので、ちっとも真面目にね商売してない。私は従業員でも何でもないんですけどただの一ファンとして、やってますけれども、まあ皆さんぜひいろんなショーズ製品ニュースとかでも結構出てるんで、あと Amazon でも販売もし始めましたので、割とこう手軽に手が届くところにショーズ製品はあるっていうところで、買っていただければというところですね。大丈夫ですかね。はい。そんなところです。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。どうも失礼します。